じゃねえぞ。イエーイ。やっぱほんまに面白かった。どうした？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 やったやったやった。したねー。どうした？どうした？どうした？話聞こうか。誰が？いやあれへんね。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 知ってんのよ。ツッコミがすごいよ。すごいね。関西やってんね。なんかわかんないですけど女子が3人います。なぜかいまーす。珍しいことあるもんやな。女子の方が多いんや。うまやな。珍しく。というわけで、まあ今お寿司を頼みまして、食べようというところなんですけど、はい、頑張りましょう。今日の動画は食べてるとこを映す動画になります。はい、もっぱんですね、これがいわゆるもっぱんですか、これ。来たな、もっぱん。いただきます。ついにいいの食べるよ。よっしゃ超音波聞こえた。超音波聞こえたんだけど、この人ら来てからずっと喋ってる。すごいんですよ、本当にもう。いただきまーす。喋ってない時あった？やば。うん。え、どれから行こう？待って。ちょっと待って、わさびとか。はい、いいよ。わさびとかね。いや、もうちょっと圧倒されっぱなしですね、正直男性陣はね。食べたい。まあまあ、ここに。何やろ、また。ここにね、りょっくんでも、俺は話は変わってくるのかもしれないんですけど。まあちょっとセカンドローテ2人ね、ここにおるわけなんで、ちょっと目が見て喋れないと。あ、なるほど。まず僕今日この3人誰とも目合ってないんですよ。あっ、回ってないんですよ。私も回ってないんですよ。っていう話は結構ねえ、いいっすか、ありますけど。サーモンいただきます。私もサーモンにしようかな。イエーイ。はい、何してる人たちなんですか、皆さん。皆さん何してる人たちなんですか。初対面合コンみたいな。うん、おはい。おのおの自己紹介ということ。え、また僕壊したの、また爆発させたの。ふなり。あ、待って。何ありがとな。うん、よかったね。自己紹介。うん、いいね。なよからやる。私。決めたい。決めたい。今ご飯食べる。終わってから。カニやろかじゃん。潜り終わってからな。よ、マヨです。イエーイ。よ、マヨです。よ、マヨです。マヨちゃんです。マヨちゃんです。よろしくお願いします。マヨの日常を、日常をつから来ていただきました。マヨありがとうございます。よろしくお願いします。シャオリン。どうも、シャオリンです。シャオリンになった。シャオリンって。お前の真似する時の言い方がそれ。あ、そうなん。へえ。いや、普段は違うってこと。普段でそれとこってなる。サオリンさんは何してらっしゃるんでしょう。私は眉毛サロンやってまして。世話なってまして。こないだみっちゃん来てくれました、お店に。じゃあ、あなた誰ですか。誰ですか。それだ。お姉さん、それは。どうしよう、どれから行く。誰ですか。めちゃめちゃ失礼。大学の同級生です。よろしくお願いします。音楽担当ですね。音楽担当、レジスタンスの楽曲系全部来て。素晴らしい。ね、やってもらってますから。かっちょえ。さすがですよ。学園テンション来ない。どうした？あれ、なんでそんなテンション低い？マジで。もうしんどい。もしお腹いっぱいになっちゃった？そんなことある？いいよ。で大丈夫大丈夫。ほんまに。元気。いや本当にほんま普段こんなにテンション高い人おらんから。俺ら動画ではさめっちゃ喋るけど、もう普通私生活で誰一人喋らんもんな。全く会話せへんもん。そんなことはないけど。俺とつかげも今めっちゃ仲良さそうにしてるけど、1ミリも喋れへんから。めちゃめちゃ喋りますやん。ツイッターフォローしてないか、俺。仲悪い。みっちゃんがツイッターフォロー返してくれ。で、なんか俺が今ツイートしたやつをフォローか見てってみっちゃんに言ったら、別にわざわざつかきゅんって。フォローせえ。なんや。なんや。え、いやなんかもうめんどくさいなと思う。押すだけやん。検索するより早いやん。ちょっとめんどくさいな。あのボタン押すんがめんどくさい。すごい話ですか。そこまでの中ですかね。いや面白いですね。やっぱり。
いやまあ、まえちゃんとサオリのメイン結構出てもらって、アンゲさんはさ、サブ結構出てきてるもん。そうですね。いや、俺、正直、ここの3人そんな仲いいって思って知らんかった。いや、仲いいよ。仲いいよ、でも会うの2回目。私、そうやな。何回目じゃん、ここ、リョック君と。リョック君と。本当だ。うん。2回、3回か。2回、3回や。おぉ、うん。ほんまやな。プライベートやもんな。うん。あったわ。マブやね。会ってるやん。うん。あ、お会来てくれましてね。そうだな。あ、そう。うん。あそこで仲良くなったもん。そう、あきちゃんとそこで初めて会った。それぐらいしかないもんね。なるほど。そうなんですね。明日みんなで遊びに行くんですよ。そうな。そう、明日ユニバ行くんです。ユニバに行きます。この多分この動画が出る頃にはユニバから帰ってる。帰ってる。大丈夫だと思う。珍しく六人で。そうね。六人とね。そうなのよ。珍しいよ。何食べようかな。朝起きてくれるかな。本当に。いや起きますよ。引きずり起こすか。ユニバ行けるかな。マヨが引きずり起こすよ。いやー怖いじゃん。じゃあ全然起きれる自信がなくて。え、この後おる？結局。まあ割と起きときたいなっていう。寝ないで。勉強かな。明日死なない。そうそうそう。うん。なんて？死ぬ普通に。おお。え、ねえ、これ食べたことある？食べたことあるよ。一発目に言ってたやつや。まあ一発目に言ってたやつ。爆発してたやつ。え、一発目で爆発してた。一発目で一番ええやつ言って爆発させてた。食べたい。それ醤油で。食べていい？うん、いいよ。もちろん。うん、いいよいいよ。食べて。1個ありますから。びっくりした。全部1個ずつあるんだよ、これ。いくら食べれないから誰かあげる。いくらあげるって。何いくらあげる。あ、いくらくれるの？ありがとう。いただきます。好きな、じゃあ。あれはネタは結構言った。どうだってさ、話できない、つまんない人の話でなんかやっちゃうね、このくだり。大丈夫。俺、つかけるくだり。最悪。スパイスとなんか変わらへん。待て。うちゃんね、これ多分、滑んねん。とろ、あ、油ね。ああ、そっかそっか。油の滑らしたことないけどな、これ。やったかな、次。箸下手な人なんですね。そう、私箸下手な人。はいはいはい。でも俺も箸下手やね。私も箸下手。コメントで言われんだよ。箸下手で、わさて TV で炎上してた。ああ、そうやわ。一回あったな。マジだったもん。ん？そう。なんかこういう場面でちゃんと使おうとしてるよ。え、かわいそうやな。え、みっちゃん普段クロスかいね。いや、クロスじゃない。俺はノンクロスやねんけど。私クロスしちゃうんや。ノンクロスやけど、なんか、もうこっち系やん。クロスって何？あー。だから箸をね、こうやっちゃう。クロスすごい落ちる。大丈夫？大丈夫？今までより寄ってる。なんか全然ダメだ。油出るやん。もうイカちゃん食べよう。イカちゃん。イカちゃん。大丈夫？同じやん、ほら。大丈夫？服ついてない。大丈夫奴隷のこと、お前レミゼラブル。わしはレミゼラブルかな。やばい、めっちゃ美味しい。どれ？どれ？うん、プリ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 。カメラに、カメラに、カメラに。みなさん、こっち向きがちですけど。こっちだから。な、何今の。たまに、虫飛んできた。たまに、なんか米飛んでる。怖いって。米飛んでる。なんでさ、ずっとここら辺見てんねん、こいつ。怖い。あ、そうやな、確かに。目合ってない。ずっとこっち。人の目見て喋らんの？え、喋らへん。うわぁ。めっちゃ見てくれ。熊一番怖いタイプやる。これ、目見て喋ろうや。なんか目見て喋るじゃん。ここは。まあ。私は見るけど。ここはダメ。あ、見てるからあんま顔見えへんもん。あ、見えへん。確かに。なんでなん？よくないなと思ってる。何があった？何があった？なんか怖ない普通に。ダンミ。いや、まーちゃんみたいなサークルの子おるやん。おるな。まや。まや。名前も似てんねんけど。まやはんっていう子がいるんですよ。え、まやはん見れんかったの？マジで怖かった、あの子。なんで何が怖いの？ほんまちっちゃい、こういう眼力が強い。目が強い。声でかい大阪の女みたいな。何はあの女ですみたいな。マリファナ、あーやめろお前、おーみたいな。このワード出すな、ここで。なんかほんま、めっちゃ怖かった、あの子とか。来たなー来たなー。
頑張って喋ってんねん。許してくれ。寝たら強いからな。うん、うん、信じられへんぐらいさ、腹から声出てないねんかい。寝てやろ。腹から声出した方がいい。いや、それさあ、オッケーオッケー、それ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 待ってた、これでいった方がいい、うん、あ、そうな、うん、あ、そう、難しいな、ほんまにずっとボソボソやったね、これ難しいな、うん、文字でこれでちゃんと喋る時の声やから、うん、あー、おー、うん、いやいや、それでいいか、それでいいか、これでいった方がいいんか、そうやわ、きついな、これ結構ちょっとスイッチ入ってるやつや、やばかった、見たことないぐらい低めの声でえ、そんなことない、二人でおる時でももうちょっと声張ってられるかな、二人でおる時はな、ね、騒がしい二人がいるということで、あー、もう迷わない、いつも迷わない、あれ、騒がしかった、騒がしいよ、十分、三人ともうるさい、珍しく近くのがあんま喋らない回ですね、珍しいです、ほんまですか、ちょっと圧倒されてるんじゃないですか、うん、そうな、あんま喋らんでええかなと普通に、うん、なんか逆にもみんな、そうそう、みんな楽しそうにしてるから、みんな頑張ってくれるしね、そうそうそう、お父さんみたいな感じ、あ、そう、お父さんみたいな感じだ、それよく言ってるの、頑張りどころってどこですかね、いや、俺まさに俺バー回さへんことで有名やから、え、そう、だから誰が回すねん、このバー回すやつも、うん、完全に俺嫌やなと思ったから、うん、何も、うん、生取ってんけど、今のところ一番回してるんだよ、そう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 、いやだからもう姉さんにお願いして、うん、フラワーまるちゃんに頼もう、あらららららら困っちゃった、会話全然仲良くないよ、うん、そう、これだけ見たら全然仲良くない、いや、仲良さそうです、多分、みんな、うん、大丈夫だと思いますけど、うん、仲いいんやな、3人とも、うん、全然目合わない、合わないよ、そんな不思議なことじゃない、不思議なことじゃない、なんもうこう座ってんもんな、真正面だな、ここはええー、なぁ、いやでもそれ改めて言われるとほんまに困るなぁ、そやで、ね、やられて、うん、ね、そんな目見なかったっけ、ちょっと真剣にやらんとやっぱ無理やな、基本な、あの人来て、うんぱいさんっていう、うん、あー、うんぱいさん来たね、あっちで目合わんかったな、うん緊張した？どこ見てたんや？緊張した緊張した。うん、な、どこ見てて？運配さんのどこ見てたんや？マジな話、うん、どこも見てないわ。うん、存在がいる。運配さんのおらんとこ見てた。ね、うん。やばいって。と見れへんかった。目見て喋ってくれて嬉しいよな。うん。それは嬉しいやろ。たまにすごいずーっと見てくれる人いるじゃん。負けずそらさないようにしてるもん。うん、それはさすがっすね。いやいやいや。さすがっす。なんか。店員さんとかずっと見てくれる人いたんですよ、ずっと見てる、ああ、店員さんとかはあるかもな、こっちはスタッフだけだと思って、店員やったらやるで、俺もうーん、仕事やったらできんねや、うん、仕事モードに入れば、ね、俺仕事じゃないと何にもできへんテーマ言って、マスク、テーマテーマ食べてないじゃあ、YouTube で、ああ、ガチやガチやん、ガチとかじゃないよ何ガチやんって、じゃあチンコとかにするもうやったのよ、ここでね、チンコあるあるにしますか、じゃあじゃあチンコあるある言っていくそれが一番丸いかもしれない、そうやな、チンコだけにな、騙されたもんね、それ丸いかもしれんな、チンコだけにな、おかしいやん、何だっけ、俺が言うとこないの、何あるあるだ、ぼチャンスを棒に振ったな、うん、チンコだけになかったよな、何やったっけそれ、忘れたけど、何やったっけ、あ、俺がなんかありそうみたいな話してる、うんうんうん、ワンチャンありそうみたいなシーンあったけど、うん、先週ぐらいのやつか、そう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 、チャンスを棒に振ったな、チンコだけうわって、あの時ばかりはカメラ回してよかったなって後悔しちゃう、めっちゃ、でも男性の皆さん分かってもらえると思うんですけど、うん、この状態が一番怖いと思いません、うん、あ、そう、うん、何が怖いん、でも女子が男子に、うん、早おもろい話せよ、うん、圧迫されてる感じね、なんかね、今それ、ね、今その一万円かつやん、邪魔されてるから、そうやな、うん、さっきもね、あ、はいはい、あの T シャツに、うん、T シャツ着てもらったよ、あー、やってたね、それ、うん、やったの、そうそう、撮影しよって、うん、あの、行き着いてあげたそうだな、うん、女子のね、サイズ感を見てもらおう、2人に着てもらったんですよ、アミリさんとマヨちゃんにね、うん、その時に、なんか、じゃあなんか、笑顔で撮りたいから、うん、面白いことしてやっくぞってなって
困るな。そう、うん、で、もうとっさに出たんが、うん、もうチンコだけやった。めっちゃ笑ってた。めちゃめちゃ笑ってた。聞こえるぐらい笑ってた。びっくりするぐらい笑ってた。チンコだけでめちゃめちゃ笑ってた。ええんかそれ。まさかまさかやってんな、うん、思うよ。やっぱ一応なんか下ネタも笑っちゃうよ、なんか、うん、不意に食られるとね、うん、皆さん、チンコで女の子は笑います。いや、笑わん人も嫌やん。引く人もおるやろ、ね、引く人もおるの。引かれても困るけどな。確かに。なんかおもろいこと言ってやって言って、チンコって言ってやったら、うんちょっとチンコなんてありえないわみたいな。嫌やな、それ。嫌やわ、ちょっと、うん、困るわ。じゃあ下のユニバの話しようよ。うん、いいよ。1個目、まずミニオン、ミニオンじゃない、ユニバの、ユニバじゃないや、マリオのエリア行って。ちょっと喋って。マリオ、マリオのエリア、なんか整理券みたいなのあるらしい、うん、また、これか、行ったなって。それ、さっきしたんだよ。見せる。なんかでも、マリオのエリアって、なんか、整理券みたいなのあるらしくて、パッと入られへんねんって、うん、やばない。いや、どうしよう、どうなって、どうする沙織、行くない。どうする。入れんかった、俺ショックやけど。本当で、朝も切れないくせに。めちゃめちゃ言われるやん。めっちゃ言われるやん。そんな言われるな。なんなら夕方に来ても寝てんのにな。そうなんやろ。いつ起きてんねん。マリオは絶対乗りたい。マリオ絶対行ったことないんだよ。乗るとこだマリオは。うん、マリオカートとかマリオのところ。あ、わかる。あ、これやろ。カシュしか入んないねんけど。カチューシャ、カリア、カオ。カチューシャ買おう。カチューシャ絶対買おう。カチューシャしたい。カブテの6人でしようや、じゃあ。そう、それしたいか、なんとしてでも。圧倒されすぎ。でもつけたら暑いやんな。ここ蒸れるくない、ここ。え、無理かな。どうすればいいの。つけるよ、つけへんよ。カチューシャとかつけへんの、そういうとこ行ったもん。つけるやろ。つけるねや。これあれ、つけるやろ。来たなー。今、いくらにぐじょーなったけど。来たなー。強いわ。強いな。迫力あるわ、なんか。え、そんなんさ、友達とかさ、うん、好きな人ができた、好きな人と行ってもさ、うんうん、つけへんの。俺、彼女とか来たことない。行ったことない。うん、来たことない。来たことない。うん。え、つけたことないん。いや、つけたことないん。しょうもないな、お前。だってその世界観楽しみたいからさ、つけてほしいの。つけたことないわ、俺。そうなんだ。つけようって言われたことがない。彼女に、あ、言われたことないかもしれない、うんうん、あ、でもなんかすげえ断ったかもしれない。すげえ断った。うん、断ったいよ、マジ。じゃあ、カチューシャ買おうや。ごめん、無理。いや、いや、いいわ。なんでなん、それは、うん、ダサいから。そう。うわ、ダッサ。うわ、それがダサいわ。とか、あの、うん、いや、今はいけんねんけど、うん、なんかひどい時は、うん、あの、なに、ぬいぐるみ、うん、なんて、着ぐるみ、うん、と写真撮りたいみたいな、うん、で、なんか、俺の方見てきて、うん、で、なんか、え、これ俺が声かけろってことってなって。あ、うん、ごめん、俺、着ぐるみ怖いから無理やで。着ぐるみ怖いんや。怖いん。着ぐるみ怖いってなんだ。なんでやとかじゃなくて、怖い。それですごい怒られたことがありました。うん、申し訳ないことしたな。なるほど。今はいけんねん。あ、いける。うん、カチューシャもつけれる。カチューシャも、あ、なんか友達やったらつける。あ、彼女とかってこと。うん、うーん、まあでも今やったらつけれるかな。なんか一周回って、今ならつけれるかもしれない。大人になった。うん、大人になったからこそできるみたいな、うん、あるよな。うん、うん、俺未だに店員さん呼ぶの嫌やねん。いや、絶対呼ばんな。飯食いに行った時に、うん、なんで、すいませんって、うん、なんでの。恥ずかしいやん。いや、そうなんだ、そこ恥ずかしいんだ。うん、その、うん、状況によって、うん、その元気な人がおるんやったら任したい。だいたい元気な人おるもんな、多分な。あ、そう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 、周りに誰かしらおるから。うん、いや、女の子とかと言ったらそれは頑張るけど、その瞬間だけ。あんまりやりたくない役割なんだね。そうそうそう、スイッチオンにするけど。なんかさ、ダイソーとかなんかたまにかキュンか、よっくん前やねんけど、買い物行った時に、あの、え、いや、違うか、買い物、多分違うか、買い物行った時に、なんか探し物があるとするじゃないですか、うん、あれどこにあんねやろな、みたいな、うん、あー、それな、はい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 、いや、わかるわ、それんで、そんで、まだ話すんねん。で、聞こや、何がはいはいや。俺は店員さんに聞いたらすぐわかるから、聞こやって言うんですよ。そしたら、だいたい、まあ、つかけんとりょっくんは、嫌やって言う。
なんでってやって自分で探したいんかなと思って。いや恥ずかしいやん普通に。うーん触りかけんのが恥ずかしいね。恥ずかしいとか なんかまあできたら喋らずに来ていたい、自力で探したい、うん、そうそうそうとかはある。友達とおってもそれなんや。一人で寂しなんか恥ずかしいとか言ったらあれやけど、あみんなとおっても恥ずかしい。みんなとおったら恥ずかしいね。店員さんに喋りかけてる俺の姿を見られたくない。そういうこと。それや、一人で喋ったって言うわって。そうなんや。変なやつやな。電話するときとかも確かに絶対部屋入るもんな。ああそうや、嫌やな。電話のテンションお前らに聞かれるのめっちゃ恥ずかしい。でもちょっと声高くなるんですよ、ピカキュンは。あ、そうなんや。電話の時に、うん、なんか可愛いなと思って な声高くなんねん。お母さんみたいやちょっと声が若干上ずる感じ。お母さん。その姿見せたくないやね。なるほど。あるよな。わかるわね、それ。何を思い出してたんさっき。あーって言ってた。それいいわ。いやほんまムカつくんやけど。ムカつくんや。ムカつく話。ムカつく話。えみちゃんとご飯食いに行った時に、何名様ですかって絶対聞かれるやんか。で、まあ2人やんか。2人やねんけど、なんか2人ですって言ってももしかしたら聞き取られへん可能性があるやん、店内ザーザーしてるから。だから俺絶対2人ですとか、まあ3人ですって言って4人です、指でもう二重チェックにしてしてあげてるって言ったらあれやけど、言ってんのよ。あ、2人ですって言って入るんけど、そしたらめっちゃ絶対なんでさっき入るときピースって。ピース。店員さんと仲いいの。店員さんと仲いいの。なんでそれ毎回いじられなあかんねやろ俺と思って。なんでいいやん。なんかこう2人ですぐらいのか、2人ですぐらいで出てきたらいいのに、なんかこうこんな感じで。あ、出し方よ。出し方よ。なんか勢いがピースじゃないよ。あ、そうなんや。しかもピースの、なんか勢いが、しかもピースの、勢いが強かったみたいな。なんかそれをいじってたんや。なんだろうなと思って、そんなにピースせんでええやんって。これぐらいですか、こうじゃなくて、なんか出てくる、こう勢いよく出てくる。多分勢いよくした方が分かりやすいから。いや分かんない、どっちでもええやん。二人っすなんかこう一回手首でこうスナップがこう食べたよ、ありがとう。これ誰か一人でも食べて。私です。食べ食べ食べます食べます。ずらしたな。いや、ちょっともしかしたらこれ残るんかなと思って、ちょっと楽しみにしてね。好きなもの7個伝えてね。好きなもの残したい。イカ食べてる。貝は？イカ？イカと貝。イカ誰か。あ、これ食べてない。あ、食べなさいよ。貝食べ。ありがとう。食べなさいよ。ありがとう。え、おいしい。何言ってんねん。おいしい、やばい。この醤油めっちゃおいしい。あ、すごい。これがですね、いいところに気づきました。はい。こちらがですね、小豆島県の県じゃないし、小豆島町、小豆島のあの六山六っていう、あの醤油蔵があるんですよ。でそこではあのなんか日本でもね、もう全然ないんですけど、樽で醤油作ってるんですよ。醤油樽でっていうところが作ってる、もうそのなんちゅうの、もう100歳ぐらいの樽から生成された醤油です。うん、小豆島って書いてる。なんていう醤油でしたっけ？これが、鶴尾塩です。うん。全然味ちゃうな。はい。まあ通称鶴尾塩って呼ばれてる。すごいね。これちゃんと見てたわ。じゃあずっとビシオ。ビシオ。嫌じゃないんか自分の入れるもの、そんなの何やからって呼び方。なんだっけ。もともとビシオっていう人がいたんやん。いない。人がおってんけど、このツルビシオが似てるからビシオって呼んでるっていう、それだけでない。いませんいません。そうなんです、びっくりしたね。あー、それだけ。お腹は食べてない。誰かあげる。あ、俺食べてないよ、これ。なんで手で食べるの。走って食べるのか。しかも服装もなんか確かに変な。
今触れる今タイミング完璧やん。寿司食うのに一番適した。お前あれこれ人命ですね。これいいや、人命買ったんですよ。人命よくない。いいね、人命楽よな。うん、バイバイ。これで仲間とでね、あ、いいや行こう思って。最高じゃん。で、なんかテンション上がって、うん、家でずっと着てたんですけど、うん、じゃあ3日でズボンの方がね、靴がもうやれた。こんなんなってもう信じられへんぐらい破れてて。そんなに。うん、あ、それだけなんですか。はい、この空気感ですよね。はい、おちに何持ってくんの。今のは前が悪い。今のは前が。めちゃめちゃ怖い。怖い。でね、毎回、うん、毎回これ食べるとき、無理やり僕も。え、そう。可愛いじゃん。すごい口開けんね。無防備やな。すごかったな。無防備やな。パクパク入れてて可愛いと思いますけど。うんうん、思いますけどね。貝誰ですか。食べてない方。あ、ほんまにいただきます。じゃあ、うん、見て食べてないですよ。めっちゃ食べたわ。うん、あー、これ疲れた。最後は、うん、じゃあそれ食べてる動画締めましょう。お緊張するな、これは。みんなからの目線がいいね。うわ、こんなに食べたくない。いいか、存在するのかな。おー、いいじゃないですか。うん、あ、このイカね、はいね。美味しいっす。美味しかったですね。いや、水めっちゃ落ちてる。トントンちゃうね。トントンちゃうね。ありがとうございます。ちゃうね。トントン。じゃあ皆さんありがとうございました。ごちそうさまでした。レア回でしたね。では明日はユニバへ。言葉が邪魔になるほどの体の関係。会いたいとかね、そばにいたいとかね、守りたいとか。そんなんじゃなくて、ただ僕より先に知らないでほしい。